え、最初の種目跳馬で優勝を飾っています。種目別2つ目の優勝を狙います小菅麻里。この小菅選手の床もなかなか見応えのある演技が続きますね。そうですね、あの恵まれた瞬発力の力強い足腰を持ってますので、はい、あの世界に引けを取らないタンブリングが期待できますよ、はい、個人総合の時には 9.825 を出しています。日本の小菅麻里です。先ほどのルーマニアラザルの得点が出ました 9.850 です。したがってこの得点を上回りたい日本の小菅。ファーフロムオーバーの曲に乗って演技が始まりました。ここですね、テンポ中外からくしのムーサル、はい、決まっています。ムーンサルトも前方宙返り、あるいは前方宙返りからのシリーズからされる時代になってきましたし、そうですね、新進の2回宙返りですとか新進のムーンサルトまでトップの方は出てきてますね、はい、そういうこともありましてジュニア大会でもほとんどの選手が1本目にはもうムーンサルトを入れてますよね、はい、そういうところではやはり日本の選手もこれから難しいよだと言わずにもうこれだけの選手がやっているんですから、どんどん果敢にチャレンジして、しかもこういう表現力も豊かに練習を積んでほしいですね、はい、小菅選手はその表現力も豊かになってきましたね。そうですね、ここ 1,2 年でかなり良くなってきましたね、はい、もう技の難度としては世界のトップの難度を持っています小菅麻里。井村女子高校の1年生朝日生命体操クラブの小菅麻里です。ムーンサルト良かったですね、着地まで、はい、はい、最初と最後をムーンサルトで締めてますから ね、 そうですね、はい、特に最後のムーンサルトというのは立派ですね。そうですね、さあ果たして 9.850 が出ますかどうか、どうでしょう、これはテンポ宙返りから連続で、ね、少し足の開きが気になりますね。そうですか、はい、とにかく世界のヒノキ舞台で日本からただ一人女子の個人総合決勝に進みまして12位という素晴らしい成績を上げました、はい、またあの自己の自信とまたそういう世界との差を感じなくなった、そういうことがもう素晴らしいですよ ね、 そうですね、これから も、 もっと前向きに、もっとその差を縮めて、もう体操日本まだここに頑張ってるんだぞということを見せてほしいです ね、はい、そうですね、団体で13位でしたので団体ではバルセロナオリンピック出られませんが個人参加はできますからね、はい、9月の10日に、あ、得点が出ました。9.825、わずかに及びませんでした。小菅麻里。